はい、皆様いかがお過ごしでしょうか。ノレンでございます。ホーム開幕戦、結果としては、1対2で負けてしまうという試合でした。本当に僕も現地に行っていて、すごく悔しかったです。そして、どうなんだろうこの試合っていうふうにその場では感じました。ただ試合を何度か見直していくうちにすごくいい、試合だったなというふうに感じました。本当にキャンプでやってたことっていうのが出てたんじゃないかなというふうに感じて、見る目がちょっと変わりました。なので今回はそのあたりを中心に解説させていただいております。悔しいですよ、もちろん。ただ今後にも希望が持てる試合だったなというふうに感じております。最後までご覧いただければ幸いです。どうぞ。はい、それでは2月19日に行われた J2 リーグ第1節、徳島ヴォルティスと大分トリニータの試合を振り返っていこうと思います。ホーム開幕戦ということで、僕の方も現地に行かせていただいたんですけれども、結果としては残念ながら1対2で敗れるというような内容で、結果でした。で、内容の方なんですけれども、現地にいる時は本当に意気消沈してしまって、どうしようかなと思ったんですけど、試合を見直していくうちにですね、いろんなところが見えてきましたので、今できていること、今やろうとしていることっていうのを中心にお話ししていこうかなというふうに思っております。はい、それでは両チームのスタメンを見ていきましょう。まず大分のスタメンと配置を見てみましょう。大分さんの方が、3-4-2-1 という、3-4-3 って言われるシステムを組んできました。下平監督が去年から継続してやられてる、そして選手もそこまで大幅に変わってない、ボランチの部分はちょっと変わってますけれども、そこまで大幅に変わってないということで、作りやすいのかなというふうに感じました。システム的にもチーム内の連動が高いような感じですね。はい。で、対する徳島は、報道等でも再三出てましたが、4-4-2という中盤ダイヤモンドの形、4-3-1-2 とも表記されることはあるんですけれども、この形を引いてきました。この4-3-1-2、中盤ダイヤモンドの4-4-2っていうのはまた別で動画を作ろうかなというふうには予定はしてるんです。ちょっと作れたら作ります。で、作れなかったとしても、以前僕が出したバスクダービーをちょっと解説させていただいた動画ありますので、その中でも同じシステムですので、それを見ていただければまたちょっと理解が変わってくるのかなと思います。はい。で、システムはこのシステムだったんですけれども、驚かされたのがやっぱりスタメンとサブのところですね。ここにもちょっと触れていこうと思います。まずセンターバック、ゴールキーパーがスワレス選手、センターバックが阿部選手とカカ選手、そして驚きだったのが右サイドバックがサンデー選手でしたね。で、左サイドバックが田向選手、そしてピボーテの位置に桜井選手、白井選手はサーブの方にいるというような形です。で、インテリオールが杉本選手と児玉選手、トップ下が柿谷選手、トップが左が西谷選手、右が森海斗選手というような形になりました。そしてサブの方にもちょっと目を移していくと、先ほど申し上げましたように白井選手がサブということと、あとは、特徴として、そうですね、センターバックの選手が入っていない状態でした。西野選手、トップの選手ですね。で、渡選手、トップの選手ですね。坪井選手、中盤より前方の選手で、山下選手、ピボーテとかボランチができる、タイプですね。で、白井選手もボランチ、ピボーテができるタイプで、富山選手がサイドバック、もしくはサイドのアタッカータイプということで、センターバックが入っていませんでした。このあたりも少し何か狙いがあったのかなというように感じております。後ほど紹介するんですが、82分の交代による変化とかですねにも関わってくる、メンツというか、メンバーを選考したのかなというふうに感じております。それでは両チームの配置、どういう動き方をしてたかっていうのをざっくりとご紹介したいと思います。はい、それでは両チームの基本的な動き方について簡単に説明していこうと思います。まずですね、徳島のボール保持、後方ビルドアップの形をちょっと見ていきましょう。後方ビルドアップ時、このような形で後ろが3枚になって、右サイドバック、サンデー選手を少し上げるっていうような形、そしてトップの西谷選手を少しワイドに開かせるっていうような形で、幅の取り方としては
こことここで、まあ、幅を取りましょうっていうような設定だったのかなと思います。後ろ3枚でビルドアップをしましょうっていう形ですね。でここからこれに対して、大分さんがどのようにしたかというとこんな形になりました。前3枚しっかりと当ててきてこんな感じですね。前3枚3対3の状況を作ってでボランチがこの辺りをこう監視すると。で、サンデー選手が少し高い位置取ってますのでそれに関してはウィングバックが下がって対応するというような形だったかなと思います。前が3枚で3枚で当てられてますのでかなり、まあ、ハイプレスというか前から前からボールを奪いに来るような守備だったなというふうに思います。それに対して徳島も3枚で最初対応してましたね。でちょっとこれだとどうしても当たってしまっててなかなか出しどころがなかったような状態でした。でこの桜井選手については結構フリーになるような現象も起きるんですけどどうしてもここからここに対するパスコースっていうのは非常に狭くてここしっかり締められてこういう壁で動かれてるイメージなのでなかなか難しかったですね。で結局どういうふうに解決したかというとちょっと個人的に気になったのはこのサンデー選手の最初の立ち位置です。ここにいることでウィングバックここなんです。なんで空くスペースというのは現状今空いてるスペースっていうのがここですね。ここが一応空きがちだったので、まあ、ここに児玉選手が降りたりとかすることで、まあ、多少打開するようになっていきました。で途中からこのサンデー選手この辺りで張らしてこういう形後ろ4枚にしてここのウィングバックを引っ張り出したい、ここのウィングバックを引っ張り出したいっていうような形で、まあ、この横のボールでこの3枚をずらしながらここにパンって入れてウィングバック引っ張り出してそこに対してインテリオールが入っていく、サポートにピボーテが入るっていうような形で、まあ、なんとか打開しようとはしてました。まあ、ちょっとうまくいかなかった部分もあるんですけれども、まあ、逃がしどころの設定としてはおそらくこのウィングバックの背後、ここ引っ張り出したウィングバックの背後を逃がしどころとして一応設定はしてたのかなと思います。まあ、ちょっと今回ビルドアップの部分はあんまり徳島うまくいかなかったですね。うん、では次に、はい、徳島のボール保持、相手陣内に入った時ですね、をちょっと見てみましょう。まあ、こんな形になって、後ろやっぱり3枚、後ろ3枚で、はい、ここからちょっと可変というか、しまして、ここに関しては、田向選手までちょっと高い位置を取っている、取っていきます。で、サンデー選手も取る。で、後ろ2枚に回します。ってなってくると大分さんの方はどちらかといったら、まあ、3バックのシステムですので通常だとウィングバック両方下がって後ろ5枚になることが多いんですけれどもそうではなくてシャドウの選手が降りてここ4枚中盤4枚揃えてで最終ラインはウィングバックの選手特に左の選手、藤本選手18番の選手が入ってここで4枚っていうようなセットだったかなと思います。そういうふうに見えるシーンが非常に多かったですね。これが大分さんの、まあ、守備ブロック、まあ、徳島のボール保持の形でもあるんですけれども大分さんの守備ブロックというような形になります。それでは次は大分さんがボールを保持している時のビルドアップの仕方ですね。大分さん3バックのシステムなので後ろ3枚でセンターバック3枚でボールを保持することもあったんですけれどもちょっとよく見えてたのがこの右サイド右のセンターバックペレイラ選手31番ペレイラ選手が高い位置を取ってこのシゲ選手をも押し上げてしまうっていうのがよく見えました。なのでよく見ると後ろこう4枚4バックの持ち運び方のような感じで、こちらのサイドに人を多く配置しているようなイメージです。はい、これに対して徳島はどのように立ってたかというと、はい、こんな感じで立ってたと思います。前が3枚でしっかりプレスに行くゴールキーパーまでも行くというような形でやってましたね。で中央3枚で4バックしっかり揃えて、まあ、もちろん前に出ることあるんですけれども、まあ、こういう配置だったかなと思います。でこの配置の時に、まあ、どういうことが、起きてたかというとここですね。どうしても徳島システム上、ここ、相手のサイドバックのこういう位置で持たれるのが非常に人が配置されてないんですね。ここのサイドハーフというポジションはないので、
インテリオールがここまで出るっていうことはしないといけなくて、守備の時にってなってくると非常に中央がクスカスカになったりとかしてしまうので、基本的にこういう形でプレスをかけてました。外切りの中誘導の形ですね。こっちも一緒です。外切りの中誘導っていう形で、このここのスペースになるべくパスを出させないようなプレスの仕方、ハイプレスをかけると。で結局引っ掛けて、ここで外出せないんでキーパーも戻してロングボール、もしくは、こちらから中側、内側に通すパスっていうのをすると、この徳島の、立ち位置的に中央が非常に、ここが人が多いので、徳島の方がここでボールを奪う、引っ掛けるで、ショートカウンターをかけるっていうようなことが多かったかなというふうに思います。また後で、場面使いながら解説します。次に、大分さんがボール保持、徳島の陣内まで入ってきた時ですね。この場合もあまり大きくは変わりません、まあ、センターバック2枚でボール保持しているような状態で、まあ、徳島の場合は、はい、保持する場合、まあ、相手が保持している場合は、まあ、森選手とか西谷選手まで中盤のラインまで降りてブロックをここで作る、ブロック作るっていうような感じだったかなと思ってます、はい、でよくあったのが、スライド、徳島の守備のスライドの部分なんですけど、ボールが、まあ、こういうふうに相手のサイドバックとかウィングバックでワイドに張られたときによくあったのが、センターバックがスライドかけて、全体、ディフェンスライン全体をこうスライドさせるわけじゃなくて、ピボーテが、ディフェンスラインまで降りて、ここのディフェンスラインに入ってしまう。で、縦ずれを起こさせるっていうような形で、してたのかなというふうに思います。で、児玉選手とか杉本選手がバイタルエリアを埋めていくというような形の守備が多かったかなというふうに思います。はい、まあ、本当にざっくりですね、ざっくり説明させていただきました。では次に、まあ、この徳島今回良かったところというと、前線からのプレス、そしてそこからの速い攻撃っていうのが良かったところですので、そのシーンをいくつか、ご紹介したいと思います。はい、まずは9分のシーンちょっと見ていきましょう。こちらで、まあ、フリーキックを与えられてて、で相手が後ろ3枚、これ3バックの形になってますね。後ろ3枚でボールを保持する、こちらからボールを、まあ、センターバックに返して保持するような形のところからスタートです。ここから、まず柿谷選手が少しプレスをかけに行きます。で相手が避けてプレスが来たので、もう一人のセンターバック、左センターバックにボールを出しました。それに対してまた森選手、右のフォワードに入っている森選手が、プレスをかけに行きます。でプレスかかったので、また相手は下げました。下げたものに関して、まず柿谷選手がセンターバック、真ん中のセンターバックにプレスをかけに行きます。で西谷選手はこちらをケアしているような状態ですね。でここから相手はプレスかかったので後ろ向きましたね。後ろ向いたので、柿谷選手またプレスかけに行きます。西谷選手もここを見てます。でここから相手はプレス来てるので、ゴールキーパーまで下げました。下げて最初少しだけゆっくり、柿谷選手プレスかけに行きます。でかけに行った後に、はい、ゴールキーパーが右側にボールを持ち運んだんですね。ちょっとだけ、まあ、右利きの多分キーパーだと思うんですけれども、西川選手ですね、右に持ち運んでちょっとボールが離れた時に強く、プレスをかけに行きました。はい、それに連動するように徳島全体がこちら側にスライドをかけます。ディフェンスラインも含めて、で次の狙いどころに対して杉本選手がこうもう狙いに行ってるような状態ですね。でここからプレス来たので相手は蹴りました。前線にフィードをしたんですが、これを蹴らせて、でカカ選手がもうここにいたので、ここで回収するんですけれども、回収したボールをそのまま直接ヘディングで前のこの空いてるスペースに落とします。これはクリアではなくて僕は狙ってやったというふうに考えてます。まあ、カカ選手そんなにプレッシャー来てなかったですし、あのボールスピードだったら後ろにこうすらせてキーパーまで戻してもう一回作り直すみたいなこともできるんですけど、それをせずにまず前、選択肢を前に持っていくというような形のプレーだったかなと思います。それを、森海斗選手がしっかり収めて、はい、で杉本選手で児玉選手がもうこの時点でフリーで、ここから児玉選手
で、この時点で森選手も西谷選手もフリー。で、柿谷選手はこういうランにかけるので全体が寄ってきて、また西谷選手をフリーすることができました。で、ここからまあクロスボール入れて、ただ相手に引っかかってしまって、ただこれも田向選手がボールを回収して、まあ、最終的にはこの辺でちょっとボールを保持しながら、まあ、桜井選手まで加わってボールを保持しながら、森選手がパスをパーンってもう一度二次攻撃で柿谷選手に入れたところで、まあ、ここで、フリーキックを得るというような形のところです、うん、ちょっとだけ戻してどこが特徴的かというと、まあ、まずプレスをしっかりかけるところ、ここですね。プレスかけてしっかりスライドかけてるところと、このボールをカカ選手が後ろに反らしてもう一回作り直しましょうねってことをしなかった、昨年と比べるとこういうところは全然違うかなというふうに思います。しっかりと昨年であれば保持して、ゴールキッパーまでボール返して、でもう一回作り直しますねっていうことをしてたんですけど、そうではなくて、もうこの空いてるスペースに対してボールをもう届けるという形でしたね。で、この届けたので、はい。なんでこんなにたくさんのフリーの選手がいるかっていうところです。徳島選手もこの時点でフリーなんですね。で、柿谷選手もフリーなんですね。なんでかというと、相手は攻撃するために配置を取っていたから、ウィングバックもここまで上がってますし、ウィングバックここまで上がってます。上がってます。後ろ3枚しかいません。で、中盤も、高い取ってたので、ここでフリーが生まれていると。なので相手の守備陣形が整う前に攻撃を仕掛けるっていうところが今季の一つ大きな特徴かなというふうに思います。ではもう一シーンちょっと見てみましょう。はい、11分から12分にかけてのシーンになります。先ほどのシーンと続いているような形ですね。この辺で柿谷選手がフリーキックからシュートを狙って、でゴールキックになったところからになります。で、このゴールキックですね、ボール、ちょっとリプレイとかあって映像だとはっきりとこの辺見えてないんです。おそらくこういう形だったと思います。まあ、ゴールキーパーがボール持っていて、ここからスタートになります。で、徳島はもう相手がセンターバックがこういう風に入っているので、まあ、こういうイメージで見ている感じですね。こういうイメージで見ている感じです。最初の。で、はめてる、こう見てる感じですね。で、一番奥だけちょっと空いてしまってると思うんですけど、ちょっと映像見えてないんで、ここはご容赦ください。で、ここからスタートです。はい、ここですね、おそらく、ゴールキーパーから25番の安藤選手にボール渡った時に、西谷選手がこういう形でプレスをかけに行っても、こちら側にはパス出させませんよというような形でプレスをかけに行って、で相手は逃げて、これに対しても森選手がしっかり正面からプレスをかける、で児玉選手も捕まえるっていうことがされているので、ここから相手はもう蹴るしかないんですね。蹴ったボール、このボールの蹴った移動中に、またディフェンスラインがしっかりとこうスライドをかけて、ここを埋めに行きます。なので、こっち側はもう誰もいないような状態、圧縮をかけてますね。で、このボール、精度がない、まあ良くない、高くないボールですので、これがサンデー選手の方で、まあ、回収ができます。そして、これを、はい、また空いてるスペースに落として、で阿部選手が回収、しっかりと前向きで回収して、これを、はい、ワンタッチダイレクトで前線まで届けます。これに柿谷選手がフリックしたのかどうかっていうのはちょっと映像では分からなかったんですけど、そこを柿谷選手の脇を通って、まあ、西谷選手も届けると。ここでまた相手は前線に人がいっぱいいますので、また守備組織としては、まあ、森選手が例えばフリーになってたりとかいう状態ですね。でここから、はい、前向きのまた柿谷選手へボールを預けます。で 杉本選手はこの風に、ランニングかけてますね。で柿谷選手ちょっと持って相手を広げさせた後に、西谷選手にパスを差し込みます。これ縦パスですね。西谷選手はちょっとターンして前を覗きながらドリブル、ここも杉本選手はフリーです。まあ、もちろん重選手、16番選手戻ってきてるとは思うんですけど、映像ではちょっと確認できませんでした。でここから、はい、ワイドの森選手へ。で、児玉選手がしっかりこの前のスペース開けて待ってたので、そこに対してパスを出したんですけれども、ちょっと相手に引っかかってしまうと。で、ここから
相手に引っかかってボール奪われるんですけど、すぐに奪い返しに行きます。まあ、小玉選手も行きます。そして森海斗選手もしっかり行って、ここでまあファールになって相手ボールになってしまうんですけれども、相手にまた早い攻撃をさせない、もう一度ここで奪い取るというようなことが非常にできてたかなというふうに思います。なので、他にもですね、いろんなシーンがあって、よく見られた現象としては、その前からしっかりプレスを、まあ、かけに行って、例えば、はい、まあ、こういうシーンが非常に多かったんですね。これ11分のシーンだけではなくて、前線からしっかりプレスをかけに行って、相手がこういう精度が低いこういう縦パスとかを、まあ、中盤の選手がしっかりこう拾いに行く、はい、桜井選手だったり杉本選手が、まあ、逆側も一緒ですね。こういうふうに外切りで中誘導しながら、こういうところで受けようとするボールに対して制限かけて、しっかりボールを、まあ、奪うっていうようなことが続けてどんどんできるようになりました。まあ、こういうふうに制限ないボール、制限かけてしっかりボールを奪う、前向きでボールを奪う、本当にインターセプト、ボールを奪う、パスを奪うっていうことが非常に多く見られていて、それがどんどんすぐに攻撃につなげていくというようなシーンがよく見られました。はい、今回ご紹介するのはこの2つのシーンなんですけれども、他にも本当にいっぱいありましたので、まあ、それが今季の特徴の一つかなというふうにも思っております。はい、でこの守備、非常に効果的ですぐ攻撃が行えている。でそこから決定機もいくつか生まれましたが、この守備だとどうしても怖い部分というか、デメリットがあります。まあ、中央人を多く配置しているということでボールを回収できているんですけど、前線からのプレスで中央中盤で回収っていうことができているんですけれども、まあ、このシステム上どうしても欠点、まあ、デメリットがあります。まあ、そこをちょっと、よく見えたシーンというか、そこが出てしまったシーンっていうのがあるので、そこもちょっと見てみましょう。はい、19分のシーンになります。19分のシーン、まあ、この試合で一番の非決定機、まあ、大分さんの決定機だったというふうに思いますので、このシーンなぜそういうことになったのかというのもちょっと見ていきましょう。まあ、ゴールキーパーにボールが返った状態ですね。なので徳島は、はい、プレスをかけに行きます。杉本選手がすごい勢いでここからプレスをかけに行って、でここで一度ボール奪うんですね。奪ってゴールキーパーまで下がったので、柿選手はもう一度行こうとします。行こうとして、はい、行ききれずにここでこういう縦パスを刺されてしまいます。ゴールキーパーこれ制限ほとんどかかってなかった状態です。でこの縦パスを落とされて、10番の野村選手がいい形でボールを受けて、野村選手にプレスがあまりかからずにボール蹴れる状態になっている状態でここに出されます。ここに出されてしまうので、はい、この状態でもう2対1の局面2人見ないといけない状態になってしまってます。なぜかというと、児玉選手までしっかりとここ圧縮かけてるんですね。なのでこのスペースにはもう誰もいないような状態を作ってます。わざとボールを奪いに行く守備をしているので、ここを開けてもいいという考え方ですね。蹴らせなければいいんです。ただここでプレスかかってなかったので蹴られてしまって、広大なスペースを相手に与えて、ここで2対1の局面作られてしまう。で中央通されて、でさらにこういう形で、通されてしまって、運ばれて、まあ、シュート打たれて、ちょっとガチャガチャっとして、なんとかこれ阿部選手が多分防いだと思うんですけれども、ここをまあなんとかかき出してということで、まあ、この後も相手の攻撃がちょっと二次攻撃続いてしまうんですけれども、まあ、ここが一番の今季の、あ、この試合の非決定機だったかなと思います。なのでどこが問題だったかというと、まず1つ目、ここでプレスかけきれなかったんですけど、インテリオールがもう中央まで行って圧縮かけてるんですね。まあ、プレスはかけきってないんですけれども、制限自体はまあかかってる。ここにパスは返さないので、縦パスが来るだろうということで、ここで圧縮かけてたんです。で、ここの圧縮かけてたけれども、ここをスパンと通されてしまって、落とされて、で、ここのプレスが戻りきれなかった。プレスバックかけきれなかった。児玉選手はこの6番の選手見てるので、行けなかったんですね。行けなかった。桜井選手はここのカバーに入ったんで行けなかった。っていうような状況が続いてしまって、プレスが遅れて、
はい、でここに広大なスペースがあるのでここ通されてしまってっていう形ですかね。なので、まあ、構造上守備の戦術上というか守備のやり方上どうしてもこういうシーンは出てきてしまいます。はい、こんな形で広大なスペースを相手に明け渡している状態、ここですね、守備をそういうふうにしているのでこういうことは起こり得ます。そうですね、ラレアルの試合を少し解説させていただいた動画でもお伝えしたんですけれども、基本的に逆サイド、ボールがないサイドはこういうサイドは開けていいっていう考えのもとおそらく守備をされているんだと思います。圧縮かけてそこでボールを奪い切ると。なのでそこでボールを奪い切らないと、またもしくはプレスをかけて精度が低いボールにしなければ、ここで野村選手のようにここでボールをしっかりとプレスがない状態でどこにでも蹴れる状態を作ってしまってサイドを振られると非常に構造上脆くなります。なのでここが、一番の原因、ここで奪い切ってないからこういうことになりましたよというような形になります。おそらくこのシステムで、こういう試合、まあ、こういう守備を続けていくのであれば同様のシーンはどの試合でも増えてくると思います。これは徳島がどうのこうのではなくて、まあ、サンデー選手がどうのこうのではなくて、構造上の、まあ、そういうデメリットがある。もちろんメリットは先ほど言ったように前からのプレスで中盤で引っ掛けられるというようなメリットはある、そして早い攻撃仕掛けられるというメリットはあるんですけど、デメリットとしてこういうデメリットが、まあ、生まれてしまいますということです。これ実際、ラレアルの試合でもよく起こってます、よく起こってます。プレスかけきれずにサイドチェンジされてしまってっていうのがよく起こってますので、まあ、もちろん選手の質はもちろん違いますけれども、まあ、構造上こういうふうになってしまうということです。まあ、ただこういうシーンもそこまで大分さんに多く作られたかというとそこまで作られてないので、まあ、ここでしっかりプレス圧縮かけて奪い切ったりとか前で制限かけてインターセプトをするっていうことはほとんどできていたので、大分さんに与えたその決定機っていうのも、もうほぼこのシーンだけっていう形です。まあ、もちろんセットプレーとかもあったりとかもしたんですけど、うん、っていう形で、まあ、こういう形が、まあ、なんとか2回ぐらいかな、2回か3回ぐらいはあったんですけれども、まあ、しっかり奪い切ることができていて、まあ、そこまで危ないシーンっていうのはこの19分のシーン以外は、見当たらなかったかなというふうに思ってます。で前半も、試合を見直してみると徳島はボール保持はうまくいってなかったんですが、まあ、非保持の部分でしっかりプレッシングをかけていて、ゴールに迫れていたので、まあ、悪くない前半だったのかなと思います。そして後半も選手交代せずに入りましたね。同じことをやってました。まあ、ちょっとボール保持のところを少し変えて相手のウィングバックを引っ張り出すというのをしてたんですけれども、まあ、ちょっとそこ割愛させていただいて、そうですね、一番、まあ、その失点の部分もちょっと後ほどお話しするとして、一番この試合でのトピックというかいうのが82分の交代による変化ですね。ちょっとここを簡単に説明したいかなと思います。はい、82分のシステム変更についてちょっと簡単に説明しようかなと思います。まあ、この82分の前にも選手交代は行われてまして、白井選手が、まあ、ピボーテに入っていて、森海斗選手代わって渡選手、そして杉本選手に代わって、坪井選手が入っていて、まあ、坪井選手がトップ下、渡選手が右のフォワードという形にはなってました。でここからさらに、82分に大幅な変更を加えてましたね。これが、はい、児玉選手に代わって西野選手、田向選手に代わって山下選手という形で入れました。でこれ一体どうなったのかと言いますと、まあ、山下選手サイドバックの選手ではないので形としてはこうなったように、僕の方では解釈してます。センターバック2枚、ピボーテ1枚、中盤4枚、トップ下、そして2トップっていうような形かなというふうに見てます。というのがここの4人の関係性っていうのはあまり崩したくないのかなと、もしくはここの5人の関係性っていうのはあまり崩さずに中央の人数はそのまましたい、ただ攻撃的に行かないといけない、これ1点ビハインドの時点ですので、
なのでこういう形を取ってたのかなというふうに思ってます。で、実際にボール保持してるときに、まあいろんなことが起きてたんですけど、まあ例えば、センターバック間でボール持ってるときに白井選手が、まあ、降りて、ここでボール関わることももちろんありましたし、もしくは、こういうふうにサイドに流れて、ボールを保持するようなこともありました。その際には山下選手がピボーテの位置に入ると。いう形です。もしくは、同じように柿谷選手がこういうふうに下がって、その場合はこういう形取ります。サイドバックの位置に対してピボーテもしくはインテリオールが降りながら、ゲームを作っていくと。で、相手はこう、まあ、2枚とかで回してくる、2枚できた時とかもあったので、その白井選手がディフェンスラインにもう入ってますよという状況ではなくて、ピボーテがサイドバックの脇にこう降りていってる、降りていってる、降りていってるっていうことを続けて、この山下選手との関係性も非常に良くて、白井選手はこっちに降りたらこっちに入りますよとか、まあ、中央に降りてもこっちに入りますよ、でその時は坪井選手はこういう風になってますよっていうような形で、非常に、統率が取れた動きだったかなという風に思います。なので、おそらく仕込んでたんじゃないかなと、個人的には思ってます。これかなり相手を押し込めましたね。うん、かなり相手を押し込めていて、でここで結局相手にこうはめさせてしまうので、ここでピン止めピン止めピン止めでこっち気になるっていうことをするので、一人こう浮くような形をよく作れてたかなというふうに僕の方は見てます。まあ、いろんなその見方があると思うんですけど、うん、まあ、トップ下とピボーテがいてインテリオールがいる形に見えたの で前線の、まあ、西谷選手とサンデー選手はまあ中盤で張ることもあって、守備の時はしっかり戻ってここでフォーバック化するような形ですね。なんでこれでかなり攻撃に出て、まあ、相手を押し込んで、とにかく押し込んで押し込んで押し込んで、白井選手がボール保持しながら回収して運んでとか、そういうことをずっと続けながら、まあ、82分から攻勢を強めました。その中で生まれたのが88分ですかね、西野太陽選手のゴールということになります。ちょっと簡単になってしまったんですけど、またちょっとゴールシーンを見てみたいと思います。はい、それでは88分の西野太陽選手のゴールシーンを簡単に、見ていこうかなと思います。ボールは西谷選手が、まあ、持っているところ、ここですね。ここからスタートになります。ドリブルでこういう風に流れていって、ここでボールを保持している形ですね。ちょっと大分の選手がすべて配置が合ってないかもしれないんですけど、ご容赦ください。で、ここから、はい、白井選手サポート入っているので受けて、スペース空いているので阿部選手までもう上がっていきます。まあ、この時まだ負けてますので。で、ここのスペース運ぶんですけれども、ちょっとボール長くなってしまって相手に奪われてしまいます。奪われて相手当てられて、当てるところに対して、坪井選手はまずプレスバックをしっかりかけます。そして山下選手までしっかり絞っている、でサンデー選手もカバーに入っているという状態です。ここでボールを坪井選手は回収して、まあ、阿部選手がしっかり拾って、でサンデー選手に当てます。でサンデー選手から、はい、ちょっと流れていって、カカ選手もサポート入ってます。これを切り返して相手をいなして、ここで坪井選手にスパンと真ん中1本入れて、坪井選手がうまいターンを見せて、ここからちょっと運んでミドルシュート、これが相手にブロックあってしまうんですけれども、それが流れていってゴールに飛んでたのでキーパーが弾き出すと、これに対して西野選手は詰めていて、まあ、一度相手のブロック当たってしまうんですけど、その後もしっかりボール収めて、はい、ゴールというようなシーンでした。ちょっとだけ簡単に解説しますと、まず一つが、まあ、ここで奪われた後、ここで奪われた後、ここで圧縮をしっかり全体でかけてボールを奪いに行ってるんですね。ここでボールをしっかり奪いに行った、これ坪井選手がプレスバックかけてますので、ここで奪って、はい、作り直しますというところで、ちょっとサンデー選手が運んで、ここでいなした時の相手の配置ですね。こういう風に、まあ、ラインがあって、このライン間で坪井選手がもうフリーになってたっていうところを見逃さずに、サンデー選手がパスを入れると。で、まあ、思い切りのいいシュートから、はい、
ゴールということで、西野選手の、まあ、J 初ゴールということでした。まあ、本当に、スタジアム盛り上がりましたね。で、このままいけるぞと思ったんですけれども、まあ、最終的に相手に追加点をコーナーキックが許してしまって、まあ、敗戦というような形でした。ただこのシーン見ていただいたら分かるんですけど、このシーンで、ゴールに関わっている選手っていうのは、まず坪井選手のプレスバックから始まって、でサンデー選手で坪井選手で最終的に西野選手ということで、若手3人が、まあ、奪ったゴール、まあ、もちろん全体で、ハイプレスかけてしっかりプレスバックかけてボール奪ってってしてるんですけども、まあ、そういうところで、まあ、若手3人で奪ったゴールということで、ね、非常にいいゴールだったなと思います。配置的にも相手をガンガン押し込めてましたので、ちょっとそのあたりもっと詳しくできたらよかったかなと思うんですけど、ちょっと長々となってしまってるのですいません、簡単になるんですけれども、場面使った解説はこのあたりに、したいと思います。はい、場面使って解説しましたが、いかがだったでしょうか。もうちょっとこの分かりやすくというか、もっと詳しくやりたかったなっていうところもあるんですけれども、ちょっとまあ長くなりすぎになりそうだったので、あのあたりにさせていただきました。そうですね、本当に僕も現地に行かせていただいてて、まあ、ゴール裏から観戦してたんですけれども、まあ本当悔しかったですね。で、まあ、現場で見てるときは本当にどうなんこれっていうのが正直な感じでした。ただ、かえってしっかりとですね、試合を見直してみると本当にいいところが多くて、まあ、ビルドアップについて考えがちなんですね、僕らきっと。ここ何年もそうだったので。ですが、まあ正直ゴールに迫る回数って多分増えてるんですよ。っていうのが、しっかりとプレスをかけて、制限かけて、でボールを前向きで奪って速い攻撃につなげるってことも間違いなくできてましたので、まあ、それが今そのキャンプ通して今まで積み上げてきたところがしっかり出た試合だったなというふうに、最終的には僕は解釈してます。なので悲観はしてません。やったことはできてる、仕込んだことはできているというところで、悲観はしてません。そしてですね、どうしようかな。今まあ取り組んでることっていうのはまあできてるっていうところなんですけど、今なんでこれをやってるかっていうのを考えてみると、まずこのベースを作りましょう。このハイプレス、そしてボールを奪う速い攻撃、ゴールに迫る攻撃っていうのを今本当にしっかり作り込んでるところだというふうなことは感じました。で、なんで今これしてんのっていう話なんですけど、僕の考え方としては、今までの土台の上に何かを乗せてるわけではなくて、今まで作ってきた土台の横というか脇というか、土台を広げる作業を今してるのかなというふうに思ってます。ですので、その土台を広げていくと、まあ広い土台ができると大きな建物が建つというような考え方でいいのかなというふうに考えてます。なので今までの土台を使って、今作ってる土台、広げた土台の上に大きい建物を作るということで、結構僕はワクワクしてます。これ重なったというか、これつながったらすげえんじゃねえのっていうふうに思ってます。まあ、それを感じられる開幕戦でもありました。もちろんめちゃくちゃ悔しいんですよ、負けたのは。ただ試合を見直してみると、まあ、どっちに転んでもおかしくない試合だなというふうに感じました。盤面使いましたけど、相手に与えた非決定機って19分のシーンぐらいだと僕は感じてて、まあ、もちろんセットプレーとかいくつかあったので、それはまあ怖かったは怖かったんですけど、ほとんど相手陣内でボールを奪い切ってしまってゴールに迫るっていうのはもう再三言ってますけど、できてますので、そこかなと思います。そして先ほど言ったビルドアップの部分っていうのも、多少後半は改善が見られたんですね。ウィングバック引っ張り出してっていうような形で、で最終的に82分の変更、これもメンバーにセンターバック入っていなかった理由なのかもしれないですけれども、まあ、こういう試合展開、まあ、ビハインドもしくは 0-0 で最終盤まで、試合最終盤まで行った時に、まあ、こういうことをしようっていうので仕込んでたのかなっていうふうに感じました。まあ、あれをするのであれば、センターバックは必要ない
ので、まあ、攻撃的な選手を多く、まあ、メンバーサブに入れてたのかなと思います。本当にね、いい配置からいい攻撃してました。最初現場で見た時には結局前の選手をたくさん入れて、うん、パワープレイなのかなっていう風に感じてたんですけど、もうそんなことなかったです。なんていうかちょっと垣間見えました。昔というか去年までのサッカーと今のサッカーをプラスするところがちょっと82分以降垣間見えて、もう本当にワクワクしてます。うん、82分以降は、まあ、白井が自由に動いたりとかしてて、本当にボール有効に運びながら相手を押し込んで、もし奪われても、まあ、得点シーン、太陽の得点シーンもそうですけれども、清志郎がしっかりプレスバックかけて全体で圧縮してボール奪い切って、それも早い攻撃ですから、ああいうのがどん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 増えてくればもっともっと面白くなると思ってます。これは僕は本心です。うん、それは最初は落ち込みましたよ。うん、焼け酒みたいに酒飲んじゃいましたよ、負けたから。うん、でもそういう風に試合を見直してみると今やってることっていうのは見えてきたって感じですかね。はい、でちょっとそのビルドアップの部分に関してもう少しだけお話しすると、データを見てみるとですね、パスの本数っていうのはこの試合379本です。で昨シーズンまで大体どれぐらいだったかというと平均で550本程度でした。つまり200本程度減ってるんですね。減ってるんですけれども、ゴールに迫ってる回数は増えてる、うん、っていうことです。これが何を意味するかというと、まあ、サッカーは得点を奪うスポーツですので、これはこれで一つまた特徴が出てくるのかなというふうに思ってます。そして右サイドがやっぱ気になってしまったんですけれども、まあ、カイトのとこと、サンデー君のとこですね。で、そう、前半も決定機2本カイトにあったんですけど、まあ、その他にもいろいろカイトのとこあったんですけど、ちょっとやっぱり合ってない、まだフィットしてない感じです。っていうのは、まあ、まだ始動して6週間、そして、多くのフォワードがいる中でいろんな組み合わせを試している段階だと思うので、なかなかその一緒にプレーする時間って確保できてないのかなというふうに感じてます。だからこれもフィットしてきたらもっともっと攻撃的で、もっともっと面白い試合になるというふうに確信してます。これは時間がちょっとかかっちゃうのかなと思います。まあ、ただいろいろ今やってるとは思うんですけどね、ここが最終的に合ってくれば、バシッと合えばめっちゃ点取れると思ってます。うん。そしてサンデー君のところなんですけど、もちろんちょっとねプレーに迷いがあったりとか、ああいうところが見えることはあったんですけれども、盤面使って19分のシーンもそうですが、まあ、構造上そのサイドバックの前に人が誰もいないので、どうしても数的不利な状態で対応迫られることが多くなります。なんでそういうのもあってちょっとマイナスな印象がついてしまったのかなというふうに思ってます。サンデー君ね、ほんと頑張ってほしいです。まあね、得点もサンデー君の、まあ、圧縮かけて拾ったところからね、縦パスポンって差し込んでいくつもいいパス出してましたし、あとは最後のところはね、サイドえぐったりしたりするところはやりきってほしいっていうところはもちろんあるんですけど、うん、まあ今後に期待かなというふうに思います。ちょっとまあサイドバック、まあもともと編成の時にも言いましたけど、右サイドバックのキャラクターが薄すぎたので、エウソン1人とかそういう形なので、まあそこをなんとかしないといけないっていうのは事実としてあるかなと思います。うん、ただエウソンと、まあ、ルイズ・ミーニョね、ミーニョが入ってくるようになれば、しっかりとまた違った形で強みも出していけるのかなというふうに思ってます。でこの試合でやっぱり一番貢献度、まあ、チーム全体すごくハードワークしてくれてたんですけれども、やっぱ前線の選手があそこまでハイプレスをかける、すごいですよ。西矢のスピードとか見てください。プレスのかけ方とかめっちゃ走ってますからね。でフルシットしてますからね。で陽一郎もそうですね、めっちゃ走ってます。めっちゃ必死にプレスかけて、プレスバックかけて、やってくれてます。なんで前線の選手たちがすごい汗かいてくれてて、でそれを中盤の選手がしっかり前向きでボールを保持して、でプレスかけてるから前線の選手も疲れるんですけど、それをすぐボール受ける体制を作れてるっていうのが今、まあキャンプで取り組んでることは丸々出てるんじゃないかなと、取り組んできたことですね、キャンプで取り組んでたことが丸々出てるんじゃないかなというふうに思ってます。もうシュントもね、
よく走りますね。そして後半はらしさがすごい出てきて、縦パスパンって入れたりとか、2試合のラストパスを出したりとか、いろんなところでシュントやっぱすげえなと、エロいなというふうに、思いました。まあ現場でもそれは思いましたけど、うん。っていうことで、まあまあ大体こんな感じですかね。本当勝ちたかったなーっていうのは本当に本心なんですけど、まあ今やってることっていうのをしっかり表現してくれた試合だったかなということで、一定の満足感はあります。お前負けたのに満足してんじゃねえよって言われるかもしれないですけど、まあそれはそれ、これはこれです。結果っていうのはどうしても転ぶ、どちらかに転ぶので、まあ、結果だけで一喜一憂もちろんしたいんですけど、うん、それだけじゃいけないので、今後につながる試合だったのか、まあこれ、まあこのベニ監督が来て何をしようとしているのかっていうのが少し垣間見えた試合という内容の意味で、満足感があるというふうに解釈していただければなと思います。はい。それでは、この試合で印象に残った選手ですね。はい。もう、そら、あれですよ。J 初ゴールの太陽くん。うん、西野太陽、素晴らしいゴールでしたね。本当にあのゴールがなかったらと思うとちょっとゾッとしますね。まあ、うん、あのゴール、まあ、82分以降押し込めてたんで複数得点奪えるかなっていうところもあったんですけど、やっぱ気持ちいいですね。あのゴール裏に迫ってくる選手たち、そしてゴール裏で見るあのゴール一体感ね、みんなで喜びましたので、これはいけるぞという雰囲気もできましたもんね。本当に太陽の J 初ゴールおめでとうございます。本当はね、そのゴールで、しっかり勝って、太陽の笑顔というか、それでヒーローインタビューとか聞きたかったなっていうのはまあ思うんですけど、まあこればっかりは仕方ないです。仕方ないです。まあ失点のところは、そうだな、ちょっと話しておきます。失点のところは、まあ1失点目はどんなだったっけ。ああ、1失点目はあれか、タツがシュート打ち切らずに、そのまま持っていかれて、逆に強引なシュート打たれて、入っちゃったやつね。うん、まあしゃあない、別に崩されてはいない、ただ流れ上ちょっとあれは良くないっていうところで、2失点目はコーナーキック、あれもあそこで誰にも当たらずにあっちにこぼれていくっていう、相変わらずちょっと運がないなという感じですかね。なので失点シーンについてもそこまで悲観はしてません。まあ入るか入らないか分かんないようなゴールだったので、まあもちろんそれを決めきってる大分さんっていうのは、素晴らしいと思います。ただ再現性があって奪われたゴールなのか、まあ、狙われて、奪われたゴールなのかっていうと、そうでもなかったですし、まあ、崩されたっていうイメージは基本的にはないので、まあそこまで気にしてません。まあ一番怖かったのは19分のシーンですけどね、まあ構造上仕方ないんで、っていうところですかね。はい。失点についてもちらっと言っとかないとね、やっぱり。で、まあ太陽が一番印象に残ったんですが、もう一人いらっしゃいますね。はい。坪井清志郎選手です。清志郎、めちゃくちゃ良かったですね。まあ、得点シーンのところも、まあ、清志郎の関与が大きかったっていうのと、まあ、そのシュートを強引に打ったっていうところじゃなくて、まずプレスバックかけてボール奪う。で、ターンする。いい位置で待ってターンするっていうところができてたので、まあ、今後に本当に期待できるなと。まあ、清志郎が、すごく成長してるというか、すごくいろんな面を見せてくれてるっていうところですかね。清志郎の今後にも期待です。他にも今回出た選手いろいろみんなすごくいいとこあって、まあ山下くんとかも初めて J デビュー戦ですね、をあそこまで冷静にいろんなプレーを選択してプレーできてるっていうのはすごいなと、まあもう本当に新人かいっていうような感じで、プレー見れたので、今後に期待かなということですね。あとはもうポカスタに帰ってきた陽一郎ですね。陽一郎がやっぱ献身的にやってくれてましたね。もちろん、まあ先ほど言った2失点目のコーナーキックを与えてしまっ
ったところでは陽一郎自身も言ってましたけれども、まあ、コメントでありましたけれども、うん、あそこで自分が、まあ、ボールをしっかり収めていればあのコーナーキックはなかったし、あの、うん、その失った後にプレスバックをしあと一歩早くかけれていればとかいうところは正直あります。ただあそこまで献身的に90分間あの走り切って、プレスをかけ続けて、周りを鼓舞して、やってくれてましたので、うん、まあ悔しいんですけど仕方がないのかなと思ってます。なのでまあそれはゲームで起こったことはもうゲームで返してもらうしかないので、うん、それをシーズン通して、返してもらって、まあ、悔しさとともにですね返してもらって、最後にシーズン笑って終われる結果を持ってきてくれたらそれでいいのかなと思います。まあ、他の選手たちもそれぞれあったと思います、いろいろ、あこうすればよかった、もっとこうできたとか、うん、もうそれはゲームで返してください、僕らを喜ばせてください、スタジアムで沸かせてください、もうそれが一番の、うん、答えというか、あの望んでいることです。この試合できなかったからどうだこうだじゃなくて、今後の試合に生かして、僕らサポーターそして関わってくれてる人たちを喜ばせる最終的な結果、うん、シーズン通した結果を望んでいます。はい、まあ他にもいろいろ喋りたいことはあるんですけれども、まあちょっとね、これぐらいにしとこうかな。うん、ちょっと、まあ、盤面解説の時にも言いましたけど、今期から始めてるシステム、まあ、4-3-1-2、まあ、中盤ダイヤモンドの形なんですが、これに関してはちょっと、うん、どうしようかな、盤面使いながら別の動画で短くちらっと作ろうかなとは思ってはいます。うん、できたらね時間がちょっと取れるか分かんないですけど、なのでまあそうだな、今までと同じようにサッカー徳島のサッカーを今までと同じ目線同じ角度で見てしまうとちょっと、うん、違ってくるので、また違った目線でサッカーを見るっていう楽しみも出てくると思うので、ビルドアップの部分だけではなくて、ボールの非保持ボール持ってない時のプレーとかもあの見ながら、また、みんなで応援していけたらいいなと思います。まあ、次節はアウェーで甲府戦ということで、うん、まあ開幕から2連敗は絶対したくないので、勝って帰ってきてほしいなというふうに思います。まず1勝しましょう。得点を挙げれました、今シーズン初得点、次は今シーズン初の勝ちを奪い取って帰ってきてほしいなというふうに思います。はい、それではまた甲府戦の後に、次はね本当に喜んだ感じで、うん喜びの声を、そうですね、あのいい試合をして勝って帰ってきて、僕が弾んだ声であの解説する動画をまたお届けできれば一番いいなというふうに思っております。一緒に頑張っていきましょう。はい、それでは今回はこの辺で、さようなら。